はい、こんにちは。アクアチャンネルのザッキーです。今回は新型レゴーグのオーディオを紹介します。はい、今回紹介しますこの新型レゴーグにインストールしたオーディオ。皆さん、オーディオと言いますとこの新型レゴーグの場合ですと、ハテナとなる方がたくさんいらっしゃると思います。そうです、このお客様の新型レゴーグなんですが、STI スポーツ EX。アイサイト X が装着されているモデルになります。ですので、搭載されているこの純正のオーディオシステムはセンターインフォメーションディスプレイのものになります。ですので、いわゆる後付けのオーディオに変えるといったことはもちろんできません。今回紹介しますこのオーディオシステムは、こういったディスプレイオーディオなどに最適なオーディオになります。クラリオンの FDS、フルデジタルサウンドシステム、になります。一般的にカーオーディオの音質を向上させるとすると、思いつくのが、アンプ、まあ、パワーアンプを搭載して、スピーカーも変える。そして、そのアンプからスピーカーまでのライン、ケーブルですね。これを高品質のものに変える。そういったものがあります。ですが、今回紹介する、この、クラリオンのフルデジタルサウンドシステムはそのアンプという概念がありません。一般的にですね、 CD や DVD などに収録されているデジタル信号、音のデジタル信号というものはスピーカーに届くまでにアナログ信号に変換されて聞く人の耳に届いてます。ハイクオリティなデジタルサウンドとして耳には届いていなかったというのが現状です。音楽のデジタル音質というものをそのままの高音質で再生できるアンプレスシステム、これがこのフルデジタルサウンドシステムになります。高純度の情報量でダイレクトにスピーカーを駆動します。そしてそのスピーカーに駆動回路が内蔵されているために今までのパワーアンプというものが不要になります。はい、この新型レボーグはその CD や DVD といったものは再生できないんですけれども、いわゆるそのデジタル音源、今スマートフォンのハイレゾ音源も手軽に再生して楽しむことができます。ハイレゾ音源対応のスマートフォンやタブレットを付属の USB ケーブルに接続して使用するとハイレゾ音源をダイレクトに再生して楽しむことができます。それ以外でもこの純正機器から出力される音源、これら全てはこのフルデジタルサウンドシステムのサウンドプロセッサーを介して高音質なハイレゾ相当の音源にアップコンバートされて再生されますので高音質を楽しむことができます。はい、そういう意味ではまさにデジタルオーディオ時代のニーズに応えるといった商品になります。さらにですね、前述した通りアンプがいらない、それからそのアンプからスピーカーまでの高品質なケーブルがいらない、そのケーブルを引き回す工賃がいらない、もう純正で備わっているケーブルをそのまま使用します。そういう意味では取り付け時のコストをトータルで見て抑えることができるのも特徴の一つです。はい、このフルデジタルサウンドシステム、こちらの商品の構成になりますけれども、まずサウンドプロセッサー、それから音の調整とか操作をするためのコマンダー、そしてツイーカー、そしてドアスピーカー、ミッドレンジですね、ドアスピーカー、そしてサブウーファーと、こういった商品構成になっています。はい、ではこのクラリオンのフルデジタルサウンドシステムですね、お客様の車にインストールした状態を紹介したいと思います。まずですね、サウンドプロセッサーは運転席のシート下にインストールしています。はい、そしてコマンダーはお客様のご要望でこの操作のしやすいこの位置に取り付けしています。はい、そしてツイーター。こちらは、この A ピラーを加工して、このように取り付けをしています。ちゃんとですね、聞く人の方を向くように装着しています。運転席も同じようになっています。はい、そしてサブウーファーになります。はい、今わかりやすいように手前に引き出してありますが、これは実際はラゲッジルームに設置するようになります。はい、このようにですね、ウーファーボックスをワンオフで作成しまして、ラゲッジルームに設置する形になります。はい、それからドアスピーカーですね。はい、こちらはもちろん見えなくなってしまってますので、画像の方でご紹介します。
はい、そして今回こちらのレヴォーグにはフロントのドアスピーカーの他にリアドアのスピーカーもフルデジタルサウンドシステムのスピーカーに交換しています。で、今回ですね、このフルデジタルサウンドシステムをインストールしたこのこちらの新型レヴォーグ、おそらくですね、この生で聞こえる音をカメラのマイクで収録して、さらに皆さんの端末に届くまでには音の違いというのはおそらくわからないであろうとは思っております。ですがやっぱりですね、この FDS フルデジタルサウンドシステムっていうのはどんなものなの、遠方の方ですとかかなりお問い合わせも頂戴しています。それで今回ですね、 YouTube のフリーミュージックを使って音源を再生して紹介したいと思います。このFDS フルデジタルサウンドシステムをインストールしたこちらの新型レヴォーグと、全く純正のままの当店のデモカーのレヴォーグ、こちらを使用して音の比較をしてみます。はい、ではまずこちらデモカーのレヴォーグになります。デモカーのレヴォーグは純正のオーディオシステムのままになっています。こちらでですね、 YouTube のフリーミュージックの音源をまず再生します。はい、オーディオ画面こちらになるんですが、この新型レヴォーグですね、こちらに音設定のメニューがあるんですが、これを開くと、まあ一般的なイコライザーですとかバランスフェーダーがあります。そしてですね、これちょっと驚いたんですが、このボーカルイメージコントロールというのが備わってます。はい、この画面ですね、これでこう調整が可能、細かくやるにはこれで可能、これ前後左右できますね。ただこのバーチャルステージエンハンサーが何らかの形でオンになっている状態ですと、ボーカルイメージコントロールの前後はできなくなります。この左右のみになりますね。ですからここをオフにしておくと、このボーカルイメージコントロールの細かな設定ができます。これ要するにスピーカーディレイのような形ですね。自分のリスニングポイントに対して音がですね、この真ん中から聞こえる位置、この辺を調整できるような形になっています。純正でこれが備わっているっていうのは、これすごいですね。ですからこれで好みに調整が可能になっていますね。こういった意味から、この新型レヴォーグのオーディオシステム、純正のままでも非常にいい状態で音楽が聴けます。ただですね、今回紹介する FDS システムはもっと幅広い調整幅を持っています。ですので、まずはこの純正オーディオで一旦音源を聞いていただきます。音源の再生にあたりましては、はい、運転席も助手席、今ザッキーが乗ってますが、音源の再生中は音の妨げにならないように無人の状態ですね、車外で待機してこの純正のオーディオの音源を再生していきます。同じように FDS システムも再生していきます。まずは純正の音源を聞きください。Cause I
音の比較はいかがだったでしょうか。なかなか分かりにくいと思うんですけれども、違いがお届けできたら幸いです。このフルデジタルサウンドシステムの音というものをザッキー自身ですね、まだ改めて聞いておりませんので、ちょっとカメラを持ちながらですね、聞いてみたいと思います。はい、それでは聞いてみましょう。楽しみですね。同じ音源を再生します。音の一つ一つがですね、はっきり聞こえますね。もう音にメリハリがあるというか、デモカーのレヴォーグで聴いていた時にも、そのそれなりにいろいろな音が鳴っているっていうのは分かるんですけれども、こちらで聞くと一個一個の音が、まあいわゆる高品質で聞こえます。純正のオーディオで聴いていると高音がシャカシャカしたような感じがするんですけれども、こっちで聞くとそれが嫌な感じがしない、とても心地よく聞ける、そんな感じですよね。そしてこの低音もビビることもなく、ちゃんとこうしっかり伝わってきます。いやー、これはすごいですね。そしてですね、なんといってもこのちょっと音高くしますけれど、この音ですね、これが全てこの辺から聞こえます。この何もないスピーカーとかがないとこ、このルームミラーの下のあたり、ここからですね、ボーカルがもう本当に語りかけるように歌ってる感じのイメージですね。もうこういう音質であればもう長距離いくらでもいい感じですね。まあ、ドライブには音楽は欠かせないと言いますけれども、こういう高音質で聴けるというのはこの上ないことだと思います。はい、もうとにかくですね、音一つ一つがしっかりいい音で聞こえます。今こうして聞いた状態でも、もう明らかに純正のオーディオとは全く別次元の音響、もちろんですね、サウンドセッティングをしてきちんと耳に届く、そんなセッティングもこの FDS ならではでできますので、こういったセッティングもきちんと行うと、もうとてもいい音質で音楽を楽しんで、さらにドライブを楽しめるというのでは、まさにこれからのドライブシーンに欠かせないものだと思います。はい、ぜひですね、愛車のレヴォーグにこのフルデジタルサウンドシステムをインストールして、いい音といいドライブを楽しんでみてはいかがかなと思います。はい、今回の動画はクラリオンフルデジタルサウンド、いかがだったでしょうか。当店ではカーオーディオ初心者の方でも音楽を楽しむきっかけ作りとなるようにご相談アドバイスをさせていただいております。カーオーディオのシステムアップでいつも聴いている音楽がもっと楽しく聴けるようになったり、毎日の通勤ですとか友人や家族とのお出かけやドライブを音楽で盛り上げてくれます。今回ご紹介させていただいたこのクラリオンフルデジタルサウンドは、当店のデモカーのアルファードでもご視聴いただけます。今回ですね、動画ではちょっと分かりにくかったかもしれませんけれども、ご来店が可能な方であればデモカーで実際にフルデジタルサウンドをご体感いただけます。視聴をご希望の方は
事前に店舗へご連絡いただきましてご予約をお願いいたします。お問い合わせお待ちしております。さあ、今回紹介しましたこのクラリオンデジタルサウンドですね、こちらはですね、店頭での取り付けのみとなっております。詳しくは当店のホームページの方に掲載をしておりますのでご確認ください。ホームページの案内はこちら概要欄ですね、下の概要欄の方に記載してありますのでぜひチェックしてみてください。はい、当店は長野県松本市に所在しております。所在地詳細はこちらになります。ご来店の際の参考にしてください。はい、今回も最後までご視聴いただきましてありがとうございます。よろしければ高評価、チャンネル登録をお願いします。